チャンネル変えろみんな。くるくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。サラちゃんを見てるくるぶしです。よしこ、早く帰ってこい。ちょっとさー引っ張るね。もうみんな待望やからね。そうね、よしこ連さんの期間だけは。そうですね、このですね、くるちょもミーティングは、約2年ぶりの開催になりまして。そうですね、本当に、はい、ジュニアもさ、デカなるわ。そうね、前回何やったか覚えてます？ここで、はい、あれですよ、あ、嘘発見器、ビリビリの、はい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 、と、あれですよ、おしっこ飲んだんですよ。おしっこ飲んだ。そうなんです、今回はですね、そうなんです。おしっこを飲むリベンジをしたいと思います。やめましょう。一回やってるし。いや、今回はね、ちょっと違うんですよ、皆さん。じゃあまず一つ目のアイテム、はい、こちらになります。2年前と同じおしっこの素。見たことある。うんざい。これ、あの、前回嗅いだ方は分かると思うんですけど、マジでおしっこみたいな匂いするんですよ、これ。いや、そうやで、うん、まずこれを作っていきましょう。いや、もうきついってこれ、ほんま地獄を見たやんか。なぜもう一回やるのか、そこが今回味噌ですから。おしっこが味噌。ほんまにラクーンさんでやるべきじゃないから。まずね、このおしっこの素、作っていきます。前回俺だけやって飲んだの。いや、俺が飲み干したい。そうでしたっけ。あ、ちょっと、あれ、妹の残りの匂いしない？ちゃんと混ざってないんちゃう？うわぁ、くせぇ。ちょっと匂いだけ、あの、2年ぶりに。あこれ、前よりきつくない？お湯の量が足りてないんだよ、濃いのよ。しんどい時の匂い。疲れてる時の、めちゃくちゃしんどい時の匂い。半分にしてもうちょっとお湯入れてもらえます？いや、もういいんじゃないこれで。マジ？前と一緒やったらもうおもんないからね。前よりやっぱきつい方がいいでしょ。今日はね、これをある方法を使えば飲めるんじゃないかっていうアイテムを、この間上野散策動画が出ましたね、はい、そこで買ったアイテム、それをご紹介したいと思います。それがこちらです。強制飲用。なんていうのこれ。え口かせ。口かせ。拍手。これはあかんって。まあ俺ちょっと M なところあるじゃないですか、正直。これならいけるんじゃないかっていう、公開収録でやるもんじゃないですよ。ちょっと開けてみます。はい、あ、ちょこちょこ、こっからおしっこ入れるわけです。あの、コロナ禍なんで一人しかできないので、僕がね、飲みたいと思いますんで。あ、こ、中身はこんな感じ。すごい、ろ過できるようになってるよ。あなんか変なもん入らんようじゃん。なるほど、俺らみたいなやつがさ、障害をするから。こうで、ここで、まあ、ろ過して、うん、で、こういうことですよね。うんうん、で、こうして、こうで、それを、そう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 、そういうこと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 。確実に飲尿させ、背徳感を味わわせて書いてくる。みんなの前で射精したらどうしよう。これはかなり YouTube してるね。父親なんですよ、俺。じゃあ、ここで一回ちょっとひざまずいてもらってもいい？もうちょっと、そうだ、それぐらいかな。ちょっと待って、怖い、マジで。ちょっと待って、怖い。あの、少量から始めてもらっていいですか？はい。ちょっと待って、怖い怖い。それでは、待って待って、痛い、熱い、熱い。いや、熱くないね、もう手で持っても全然。少量からにして。オッケーオッケーオッケー、わかりました。いきますね、いくよ、少量からいくよ、加えといてね、こぼれちゃうから。動かないで。
行くの。じゃあ、もうちょっと頑張ります。もうちょっと上に上げて。怖い。ちょっとね、うん、怖い。ありがとうございました。強制陰陽口火星、はい、試してみましたけど、はい、ガチの M じゃないときついですね、やっぱおしっこ。だからあれだ、これをつけることによって、うん、もう絶対にその外せなくなるんや。あー、そういうこと。もうやめてとかじゃなくて、もう常に口の中におるから、もうここから溢れるかどんかしら。いやー、マジできつい。つけとけばよかった。いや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 、もう本当にあのおしっこフェチな方、クソ。ぜひね、あの2300円ぐらいで売ってますんで、これを買って、新年、新しい年迎えてください。ね、迎えれるわけないでしょ。いや、でも多分 M の人にはいいと思う。まあ、草、これ、これもここも草。いや、そうじゃん。こっちの方が真似てるよ。ということですね、くるちょもチャンネルの公開収録、知るもの2つでしたけど、まあ、まだまだ、この中、家で楽しめるもんがいっぱいあります。こっち向けないで、臭いから。M を覚醒していきましょう。くるちょもチャンネル公開収録でした。ありがとうございます。良い子は真似すんだよ。お店を始めて何年ぐらいになるんですか？今6年目ですね。6年目、はい、で、コーヒー豆の焙煎をやってからはもう15年ぐらいになる。焙煎をやってから15年目、はい、はい、じゃあ、UCC のコールドブリュー、うん、はいはいはい。じゃあ、ぜひプロのちょっと方に、はい、あの僕らはちょっときついなって思ってる。なるほど、なるほど、なるほど。プロからしたらどうなのかっていう。はい、じゃあ、いただきます。いただきます。はい、ちなみに初見ですよね。これあのお店にあるのは知ってるんですけど、飲んだことはないですか。お、はい、初めて。じゃあいただきます。うん、おそうです。なんだろうこれ、何つったらいいんだろうな。お砂糖入ってないというかも、ちょっとでも酸味がきついですね、ちょっとコーヒー自体の、うん、コーヒー自体の酸味がきついから、ちょっとだからラテみたいにすると、うん、もしかしたらちょっといいかもしれないですね。現時点ではまずい。うん、これはね、うん、いや、そうですね、美味しくないかな。美味しくないいただきました。